ゴンゴとはカッパを意味する津山地方の方言です。今年は職場や町内会などから17チームおよそ840人の踊り手たちが集まりました。踊り手たちはそうやれそうやれ、ゴンゴに水やれという囃子に合わせ、カッパになりきり躍動感あふれる踊りを披露しました。やっぱり楽しいですね。元気が出ます。昔幼稚園の時踊ったんですけど、その時よりなんか人数も多くなってるような気がして盛り上がってますね、はい、髪の毛はこれカッパ取りでしょ、この日のために毎年です。毎年です。楽しすぎて、いや、やっぱ恒例が津山ですよ。今日は午後8時から JR 津山駅近くの吉井川河川敷で5000発の花火が打ち上げられます。